ちょっとカメラ持ってほしい。ちょっとカメラ持って撮影して。いや大丈夫。なんかあそこ飛んでない？ドローンやね。うん。多分そうやね。多分撮影してんだわ。うん。すごいな。あ、多分そうだね。花火ってダイナマイト。ダイナマイトも火薬でできてるんですけど、こんな綺麗じゃないよ。なんか光ってるじゃん。
砺波とか福野とかは、そのとか花見ないから。戸川の豊か祭りじゃなくて観光祭ってや。観光祭。俺花火で泣いたことある。花火打ち上げかな、なってるか。砺波のヨタカって来週再来週？来週だね。また見に行けないな。これ電車の帰り道、砺波寄るから。じゃあ合流すればいいんじゃない？あ、そうね。今日津沢のヨタカに2日目やってる。やってるね。なんか壊し合いするんです。声大丈夫？まだ火薬が爆発する後でパーンってなってる。川の方行けばもうちょっと見える。ちょっと多すぎる。
のとこからも見えるよね。でもこんなね、やっぱり近くで見えるけど、音も違う。火薬。パパは時間から14分。ちょっと座るよ。いいですか。私は立ってるよ。はいはい。来たぞ。来た来た来た。いや。これつらまた。なんか20。
ク、ダイナマイトも花火の火薬も同じ火薬でしょ。ダイナマイト。オバマスイーライト。山駅でいますね。ごめんね。うわっ。それでもパパ、ぼちぼち学習センターのとこ行く。まだいいっすよ。だから清流会、だから最初から見たいんだ、コンクール。大丈夫、9時からだから大丈夫。9時だってことわかるの？9時からもう、コンクールは9時からって決まってるから。全然大丈夫だよ。まだ19分だもん。全然大丈夫。今度こっち。ほら。ダイナマイト。
かったね。迫力だった。もうちょっと近かったらもっとまた来た。さっきなんか音楽流れてたよ。25分経過。今度は群馬来るよ。今度は群馬。おかえりなさい。